あなたは我が子の話をどこまで信用できますか？遡ることおよそ20年前の2002年6月5日、舞台はアメリカユタ州ソルトレイクシティ。富裕層が集まる住宅街にて少女の誘拐事件が発生しました。誘拐されたのはエリザベス・スマート14歳。一家が寝静まる深夜の時間帯、犯人はひっそりと音もなく彼女を連れ去ってしまったんです。警察は1日2000人を動員する捜査を展開。その他前科持ちの容疑者数百人への尋問を行いますが、有力な手がかりは一切見つかりませんでした。そして捜査開始から9ヶ月が経ったある日、事態は急展開を迎えます。警察が総力を挙げても突き止められなかった犯人の身元がある人物の情報提供で特定されたんです。犯人を特定したその人物は9歳の少女でした。警察が総力を挙げても捕まらない誘拐犯。9歳の少女が導き出した事件解決の糸口とは。犯人像を見事に浮かび上がらせたのが彼女の見事な記憶力だったんです。おさす、最近韓国料理作るのハマってるよ、ケンちゃんです。メトラの嫁、闇闇子です。そうなの？そうだ。あんたの嫁でもあるし、メトラの嫁でも。俺の嫁じゃないじゃん。なんで嘘つくの？みんなの嫁。嫁じゃないじゃん。だって性別ないんだから。何？単細胞生物で分裂できるんだから。ちょっと謎の音がなんか何これ？なんかさっきからね、なんか謎の音がしてる。いや、わかんない。OK Google、黙って。本日皆様にご紹介するのは14歳の少女が誘拐されてしまった事件。この事件ですね、警察がかなり力を入れて捜査したんですけど、9ヶ月間もの間、一切手がかりが見つからなかったんです。じゃあどうやって解決したっていうの？未解決事件ってこと？違うんです。実はですね、捜査が行き詰まってから、もう警察も予想だにしないある人物の登場で、一気に事件は進展を迎えていくんです。まずは事件当日の様子から見ていきたいと思います。真夜中の誘拐事件。遡ることおよそ20年前の2002年6月8日、舞台はアメリカユタ州ソルトレイクシティの高級住宅街。パパ、ママ、今日は学校に来てくれて嬉しかったわ。おやすみなさい。両親にそう告げ寝室へ向かった少女はエリザベス・スマート14歳。肩まで伸ばしたブロンドヘアと整った顔立ちが特徴の可愛らしい女の子でした。この日、エリザベスの中学校では表彰式があり、彼女は学業優秀者として表彰されていたんです。式典を見ていた両親からもたくさん褒められ、満足げな表情で眠りについたエリザベス。幸せいっぱいの思い出深い一日になるはずでした。それから数時間後、日付は6月5日を迎え、一家が眠りに落ちたその頃、起きるんだ。すっかり眠っていたエリザベスを起こしたのは一人の見慣れない男でした。誰？男は目を覚ましたエリザベスの喉元にナイフを突きつけ、こう言います。騒いだら殺す。おとなしくついてきなさい。なんでこいついきなり家の中いんの？簡単に家に侵入できる人物だったっていうことですよね。エリザベスの自宅は泥棒などに備えて警報器もつけられていたんですが、深夜の時間帯の誤作動が多かったため、この時は電源が切られていました。犯人はそうした一家の事情をよく知った上で、この時間帯を狙ってエリザベスを連れ去ろうとしたんです。いた！犯人に言われるがまま暗がりを歩いていたエリザベスは置かれていた椅子に足をぶつけ顔を歪めます。すると犯人は静かにしなさい。怪我はさせないから。これからエリザベスを誘拐するとは思えないような物腰の柔らかい話し方でそう言いました。このようにエリザベスは至って静かに連れ去られてしまったため、両親は気づかずに眠っていたんです。そして迎えた翌朝、エリザベスがさらわれていることに気がついた両親はすぐさま警察に通報。発見者には約2000万円の報酬が用意され、1日あたり2000人を動員する捜査が展開されます。ヘリコプターや警察犬を使っての捜査はもちろん、警察は前科のある容疑者数百人への尋問も行いました。しかし有力な手がかりは一切見つからず、捜査はここから9ヶ月もの間平行線をたどっていくことになるんです。警察の対応もこれだけ徹底されててさ、9ヶ月もの間何もわからないもんなの？そうなんですよね。犯人はとっくに州を飛び越えてね、もうなんかめちゃくちゃ遠くに逃走してそうですよね。ただしかしバットなんですよ。犯人はですね、意外なところに潜んでいたんです。しかし警察が血眼になって探しても犯人とエリザベスの行方は一向につかめませんでした。実は彼らは警察からすれば非常に意外なある場所に身を隠していたんです。その場所とはユタ州ソルトレイクシティ。なんと犯人はエリザベスをさらったその町から一切移動していませんでした。レストランやスーパー、公共バスなども頻繁に利用し、一市民として普通に暮らしていたんです。意味わかんないな。なんでわかんなかったのよ。ですよね。実はね、警察犯人とエリザベスに一度ね、職務質問してるんですよ。
エリザベスが誘拐されて2ヶ月が経った2002年8月、犯人は自身の妻とエリザベスを連れ、ソルトレイクシティの公立図書館を訪れていました。その際、3人が図書館に入っていくところを見かけた警察官が犯人を不審に思い、声をかけているんです。ちょっとお話をお伺いしてもよろしいでしょうか。失礼ですが、あまりお見かけしない格好をされているもので、犯人は顔全体を覆うベールを頭から被っており、自分の妻とエリザベスにもその格好をさせていました。そして質問してきた警察官にこう答えるんです。私たちは親子です。宗教上の理由で人前であまり素顔を見せられないんです。続いて警察官は犯人の妻やエリザベスにも話しかけようとするんですが、犯人はこう言って制止します。私たちの宗教では女性が人前で話すことも禁じています。警察官は納得がいかない感じもしたんですが、そう言われると無理強いもできず、その場を後にするんです。犯人とエリザベスはもう常にベールで顔隠してたから街中で誰も気づかなかったのね。でもどうしてさ、声かけられた時助けてとかエリザベスは言わなかったの？まさにそこですよね。実はエリザベスは洗脳されていたんです。ちなみにこの洗脳という言葉、ね、マインドコントロールとこうややこしいんですけど、実は別の概念なんです、そうなの？違うの？というわけでね、ちょっと今日ね、一緒にね、学んでいきましょう。ネトラキーワード洗脳について。洗脳とは何らかの圧力をかけ本人が望まない行動を強制すること。似た言葉にマインドコントロールがあるんですが、マインドコントロールは対象者本人がその行動を望むように仕向けるもの。洗脳は望んでいない状態のまま恐怖によってその行動を強制するという違いがあるんです。エリザベスは街を出歩く際、犯人夫婦と親子のように振る舞うことを強制されていました。彼女は何度も逃げ出したいと思っていたんですが、犯人への恐怖が勝り、特に拘束されていなくても逃げ出せず、助けを求めることもできない状態になっていたんです。警察を前にしても助け求める言葉を発せないなんてさ、どんな洗脳してたのって気になっちゃう。それぐらいですね、こいつマジでやばいなって幼心に確実にそう思ってしまうようなおぞましい手法で洗脳をしていたんです。2002年6月5日未明、誘拐犯に自宅を連れ出されたエリザベスは山道を歩いていた。人に見つからない場所まで連れて行って殺すつもり？勝ち気な性格のエリザベスは誘拐犯に臆することなくそう問いかける。誘拐犯は不敵な笑みを浮かべこう答えた。殺す？そんなことのために君を連れてきたわけじゃないさ。さあ、着いたぞ。犯人とエリザベスがたどり着いた場所はソルトレイクシティ郊外のキャンプ場。キャンプ場では犯人の妻がエリザベスを迎え入れる準備を整え待っていた。さあ、これに着替えるんだ。犯人からエリザベスに差し出されたのは真っ白なローブ。犯人の男も同時に同じローブに着替えていた。その風貌は長く伸ばした髭も相まってまるでイエス・キリストを気取っているかのようだった。そして男はエリザベスに問いかけると誇らしげな様子でこう言った。私は古代イスラエルの英雄、ダビデ王の生まれ変わりだ。そして君は私の2番目の妻となれ。ガチでやばいやつじゃない。何よ2番目の妻。怖っ。世界が自分のものだと勘違いしてますよね、この人って。だから犯人が誘拐したのはね、エリザベスと結婚するためだったんです。犯人はキリスト教の教会を破門になった男で、自分で新しい宗教を作ろうと考えていました。その宗教の決まりは一夫多妻制。男は妻を何人も作りたいと考えており、14歳のエリザベスは2人目の妻として誘拐されたんです。そしてここから数日間でエリザベスは男に逆らえば命はないということを身をもって思い知らされることになるんです。男はエリザベスが逃げ出せないように木に縛り付け、木に何度も性的暴行を加えました。それだけではなく、毎日大量の酒を嘔吐するまで飲ませ続け、逃げようとしたらどうなるか分かってるなと何度も脅したんです。そんな生き地獄のような日々を送る中でエリザベスは悟りました。こいつは悪魔だ。生きて帰りたいならおとなしく従うしかないわと。ほんとひどい。エリザベスはさ、下手な行動したら生きて帰れないって思っちゃってたってことよね。そうなんです。だから警察に助けを求めることさえできなかったわけよね。エリザベスはね、もう洗脳されてたんで、うん犯人に従順だったんです。うんだからこそ警察の捜査は難航していました。しかし、ある人物の登場によってこの事件は急展開を迎えていくんです。誰エリザベスが失踪してから4ヶ月が経った2002年10月、エリザベスの自宅には両親に向かって必死にあることを訴える少女の姿がありました。パパ、ママ、私、お姉ちゃんを誘拐した犯人が分かったの。そう言い放ったのはエリザベスの9歳になる妹、キャサリンでした。騒いだら殺す。2002年6月5日の深夜、寝室で小さく囁いた男の声で目を覚ましたのは実はエリザベスだけではなかった。同じ部屋で眠っていた妹キャサリンは男の存在に気づいてはいたが、恐ろしくて目を開けられずにいたのだ。大変、お姉ちゃんが。
男とエリザベスの足音がだんだん遠ざかり、寝室から出ていくことが分かった。早くパパとママに知らせなきゃ。でも犯人にバレたら。キャサリンは家の中にまだ犯人がいるような気配を感じ、長い時間動けずにいた。そして同時にキャサリンはある重大な事実に気がついていた。私はこの人の声を知ってる。なんで妹が知ってんの？ヤミコさん覚えてますか？犯人はですね、この家の警報器が深夜になったら切られてしまうということをね、知っている人物。つまり、過去にスマート機に出入りしたことがある可能性が高い人。はいはい。実は事件当時の事情聴取でも妹キャサリンは犯人の声を知っていると警察に話していたんです。ただ彼女は男が小声で囁いているのを一言二言聞いただけ。目をつぶっていたので犯人の姿も見ておらず、ずっと誰の声なのかは思い出せずにいました。そして事件から4ヶ月経った2002年10月、キャサリンはようやく犯人が誰なのかを思い出したんです。犯人は1年ほど前、一度だけスマート家の屋根の枯れ葉掃除に雇われた男でした。両親は道端で物乞いをしているこの男を見かけ、物乞いよりたくさんお金を稼げる方法があるよと言って1日だけ雇い入れていたんです。深夜に警報器が切られていると知っていたことや、家に難なく侵入してみせたのも、この時に家の事情をあらかた調べていたためでしょう。いくらさ、一家と関係のある人だからって言って一日働きに来ただけでしょ？それだけでキャサリン覚えてるんだってすごくない？子供の記憶力ってマジですごいなって。すごいわね。ここから事件は急展開を迎えるんですが、キャサリンだけではなく誘拐されたエリザベスもう噛むんだよ今日は。エリザベスもまたね、起点の効いた行動に移るんです。誘拐から9ヶ月経った2003年2月、スマート家に警察から1本の電話が入ります。ああ、スマートさんですか。犯人の名前が分かりました。犯人はブライアン・ミッチェル。親族から写真の提供があったので、写真付きで指名手配ができますよ。そう、両親はキャサリンの証言をもとに自費で似顔絵を作成。テレビで公開された似顔絵をもとに犯人の親族から通報が入ったんです。実は警察はキャサリンの年齢や彼女が犯人の声を少ししか聞いていなかったことから、彼女の証言をあまり信用していませんでした。そのため最終的にしびれを切らした両親がメディアに働きかけ、犯人が特定されるに至ったんです。両親は警察が何て言おうとキャサリンの言うこと信じたのね。俺も信じててすごいわ。一日ね、働きに来ただけの人をね、覚えてるってすごいですよね。すごいわ。それもその犯人の親族が似顔絵を見たら、あ、自分の親族だと特定できるくらい鮮明に覚えて警察に伝えて似顔絵ができたっていうね、どんだけ記憶力いいのって話ですよね。こうして迎えた2003年3月12日、指名手配されていたブライアンはユタ州サンディで発見され逮捕されます。晴れてエリザベスは保護されることになったんですが、実はこの結末にも彼女の知られざる起点が隠されていました。発見される数日前までブライアンとエリザベスはユタ州から約1000キロも離れたカリフォルニア州サンディエゴにいました。ブライアンはユタ州からだんだん遠くに逃げようと考えていたんです。実際サンディエゴではまだブライアンの情報が行き渡っておらず、現地の警察もそこまで警戒していませんでした。ブライアンはサンディエゴで教会に不法侵入し、一度警察に捕まっているんですが、その際も誘拐犯だとは疑われず数日で釈放されているんです。そうやって遠くに逃げようとしていたブライアンがなぜユタ州に戻ってきていたのでしょうか。きっかけはエリザベスの一言でした。あなた、神がソルトレイクシティに戻りなさいと言っているわ。宗教狂いのブライアンはこの言葉を聞き、エリザベスは着実に僕の宗教に染まっていると嬉しくなり、ユタ州に引き返すことにしたんです。最初はブライアンがさ、エリザベス操ってた感じだったんだけどさ、最後の方エリザベスの方からうまく操ってんじゃないよ。さすがね。そうなんですよ。キャサリンがね、犯人を指名手配まで追い込んだのもすごいし、誘拐されたエリザベスもまたね、犯人をね、ユタ州までね、連れ戻したっていうね、すごいっすよね。操ってるわ。そうそう。姉妹の連携プレーで事件が解決したって感じがね、そうね。素晴らしいですよね。素晴らしい。ちなみに警察に発見された際もエリザベスはブライアンが逮捕されるその時まで、私はこの人の娘ですと言い続けていたというんです。助けを求めちゃいけない。もしブライアンが警察をやり過ごしたら後でどんな仕打ちが待っているかわからない。そうした考えからブライアンが逮捕される様子を見届けるまで決してエリザベスが警戒を解くことはなかったんです。逮捕後ブライアンは裁判中にいきなり賛美歌を歌い出すなど審理をことごとく妨害。責任能力の欠如を理由に罪を逃れようとあがいていたんですが、度重なる精神鑑定の結果有
罪に。2011年に終身刑が言い渡されました。この時はエリザベスも刑務所に出向き、ブライアンと面会しています。現世でも来世でもあなたは自分のやったことに責任を持たなければならない。覚悟を決めてください。エリザベスは自身にトラウマを植え付けたこの男に向かい、強くそう言い放ちました。今も彼女は書籍の出版や映画作品の公開などを通じ、児童に対する犯罪撲滅の活動に尽力しているんです。9歳の少女の驚異的な記憶力によって解決に至ったエリザベス・スマート誘拐事件。この事件を通して僕は、子供たちは私たちの想像以上に自分なりの責任感を持って言葉を発しているのだと感じさせられました。最後噛んじゃった。いや、皆さんね、本当にね、公式のアトリエストアでね、売ってたね、スマホリング、ずっと売り切れてたんですけど、復活しました。おすいません、お待たせしました。